こんにちは、隙間のリリーです。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座第19回目です。よろしくお願いします。今日はハワイ語から探る伝説ということで、トゥアヒネを取り上げてみます。トゥアヒネというと、パパのバリー・フラナガンさんが作った楽曲にトゥアヒネというのがあったりして、彼らのアルバムトゥアヒネに収められているメレのタイトルなんですけれど、今日はそのメレの歌詞ではなくて、トゥアヒネというハワイ語からベースになってる、その歌のベースにもなってる伝説、ワフとマノアンに、伝えられてきた伝説にアプローチしてみたいと思います。トゥアヒネというと、マノアにワフとマノアに降る雨がトゥアヒネと、呼ばれるんですが、トゥアヒネの娘カハラオプナがかわいそうな亡くなり方をする、その不憫な娘を持って母トゥアヒネが涙する、その涙がマノアの雨である、そんな風に伝説では語られるんですけれども、そんな風にまとめてしまうと、トゥアヒネがこう母トゥアヒネの娘を思う思い、母の愛みたいな、そんな風にまとめられてしまいそうなんですが、このトゥアヒネというハワイ語自身は母という意味ではないんですね。そのあたりを次にお話ししたいんですけれども、その前にこのトゥアヒネの T はプロトポリネシアンハワイポリネシアの古語で使われてた音で、現代のハワイ語ではこの T のところは K と発音されてるっていう、そこをまず押さえていただいて次の話に行きたいと思います。トゥアヒネの T がK、現代のハワイ語では K だったりするので、トゥアヒネはクアヒネと同じ言葉で、カイクアヒネって言われたりもします。このカイは兄弟間の関係を表す言葉で、カイクアヒネもクアヒネもトゥアヒネも意味的には同じなんですけれども、母ではないんですね。女性の兄弟を呼ぶ言い方なんです。どういうことかというと、でも兄弟とひらがなで書いてる通り姉妹という意味合いとも違うんですね。コアヒネはどういう言葉かというと、男性の兄弟が自分の女性の、兄弟のことを呼ぶ時の言い方がクアヒネトゥアヒネなんです。って感じなんですけど、どういうことかというと、カハラウプナ伝説に出てくるそのカハラウプナの両親が実は双子の兄弟なんですね。なのでトゥアヒネのパートナーである男性が兄弟である。なのでトゥアヒネって呼んでるのはそのトゥアヒネのパートナーである男性からの呼び方なので、決して母ではないんですよね。男性が自分のパートナーを呼んでるのはトゥアヒネである。なのでトゥアヒネのメレの中にもトゥアヒネってトゥアヒネに呼びかけてると歌詞が含まれてたりするんですけど、ハワイ語そのものは決してお母さんっていうニュアンスではないんですね。あくまでも男性に対する女性なんです。なのでカハラオプナ伝説のカハラオプナが、何度も殺されかけてはよみがえり、でも結局最後はサメに襲われて亡くなってしまうっていう、かわいそれだけそんな風にまとめてしまうとかわいそうな話だったりするので、娘を思ってもう母の愛みたいな、母の涙みたいなことになりそうなんですけど、トゥアヒネ自身は母ではない、女性であると、男性に対する女性であるっていうところに注目してみると、女性性、命を生み出す性の象徴がトゥアヒネっていう、そういう捉え方もできると思うんですよね。なのでカハラ・オプナー個人の
命を超えたところでこう生命がこうどんどん次に次にとこう生み出されていく、そうやってマノアが豊かな土地であると、その辺りをこう語っているのがカハラ・オプナー伝説、チョアヒネ伝説なのではないかなと、なんかそんな風に思ったりします。そしてちなみにこの開口はひねにと対になる言葉はカイクナーネで、こちらは女性の兄弟が自分の男性の兄弟を呼ぶ時の言い方、これが対になってたりします。こちらの言い方はカイクナーネの言い方は伝説には出てこないんですけれど、ガハラオプの伝説には出てこないんですけれど、チュアヒネはクワヒネでありカイクワヒネであり、男性が自分の女性の兄弟を呼ぶ時の言い方で、ガハラオプの伝説ではその2人は双子の兄弟なんだけれども男女のパートナーである、男女のペアであると、ちょっと違った見方ができるんじゃないかなと思うんですよね。チュアヒネ伝説のことがハワイ語からチュアヒネというハワイ語から伝説にアプローチしてみました。命令を読むためのハワイ語ミニ講座終わります。